パリ五輪、激アツ交渉成立、遠藤航が応援で出場内定。日本代表で主将を務めるミッドフィルダー遠藤航31リバプールがパリ五輪に出場する U23 日本代表のオーバーエイジ枠に内定したことが8日までに分かった。遠藤自身が出場を強く希望した中、日本協会がリバプールと粘り強く交渉を続け、派遣の承諾を得たという。遠藤は日本史上初の3大会連続五輪出場が決定的となった。これで OK 出しちゃうあたり、来季のリバプールでの遠藤の序列が心配だわ。申し訳ない、期待はすごく大きいが、それ以上に心配の方が大きい。遠藤はそれでいいんか。これもうサイン出ちゃうの逆にヤバくない？新監督の評価低いのかな。応援に頼るべきポジションの底じゃない感がすごい。明らかにセンターバックとセンターフォワードでしょ。裏を返すと遠藤をスタメンもしくは放出選手と考えてることになる。おそらく遠藤もそのことを話して、その方針ならパリに行かせてくれって言ったんだろうな。遠藤はサブ下別クラブ所属で来シーズンは見ることになりそうだ。自分もそうだが、コメ欄誰一人賛同してないね。本当に遠藤本人が強く望んでるなら、クラブに戻ってもパフォーマンスを落とさない自信があるんだろうし、序列下げられても這い上がる覚悟もあってのことだと思う。心配だけど応援するよ。いい知らせなのか悪い知らせなのかわからんね。